はいどうもチートンです。今日もね有給を取って海に松葉貝を取りにやってきました。松葉貝といえばね夜食初級編の食材なんですけど、今回はただ焼くだけ煮るだけではありません。松葉貝に一手間加えて超絶美味しい夜のお供にしていくので、ぜひ動画を最後までご覧ください。ということで松葉貝を取っていく。うわめっちゃ大きい松葉貝あった。見てこれ6センチか7センチぐらいあるんじゃないかな。松葉貝はこんな感じで岩にピタッとくっついてるので、素手で格闘すると指の指紋が全部なくなります。子供の頃はねよくなくなってたんですけど、道具を使うようになってからはこういったものを使ってます。じゃん、これ牡蠣開けるやつですね。その先を少し削ってさらに薄くしてあります。こうすることでね松葉貝と岩の間に差し込んでベリッと剥がせるようになっています。ちなみに松葉貝の漁業権はもちろんなんですけど、岩に固着している生物を剥がしたりするこういう道具も漁業権で規制されている場合があるので、皆さんも遊ぶ前に確認をするようにしましょう。ここはもちろん大丈夫なんですけど、水中メガネを使用してこれを使うことは禁止されています。結構細かい規制がされていたりするので、皆さんも細かいところまでしっかりチェックをしてください。おりゃ取れた。めっちゃでかい。6センチはやっぱあるね。ちなみに松葉貝は20年以上生きることもある長寿な生き物なんですけど、成長が遅いのでこのサイズになるまで10年以上かかっていてもおかしくありません。たくさんいるっちゃいるんですけど、人間の捕食圧はものすごいので、今回も食べる分だけ持って帰ろうと思います。あ、めちゃくちゃ可愛いアメフラシがいました。超ちっちゃい可愛いアメフラシ。アメフラシは刺激を受けるとこうやって始終線と呼ばれるところから紫色の煙幕を出して外敵から身を守ります。トンビが飛んでる。気持ちよさそう。上昇気流に乗って気持ちよさそうに飛んでいます。ここには石畳がいっぱいありますね。ガサガサーっと。はい、石畳が取れました。これだけ熊野古貝の貝殻なんですけど、中はヤドカリですね。あ、こっちもヤドカリだ。これね石畳と言います。塩茹でにすると美味しい巻き貝の一つです。お酒のあてにぴったりな食材です。ケイタな、でっこ傘取れたよ。いいサイズだね。ナイスゲット。梅干しイソギンチャクがありました。お、硬い硬い。ギュッと締まりましたね。うりうり。これは全部べっこう傘の集団ですね。ここにね1個だけ松葉貝があるんですけど、それ以外はほとんどべっこう傘です。あまり大きいサイズじゃないんで、これはね取らないで置いときましょう。いいサイズの松葉貝がたくさんあります。これ取っていきましょう。ぐさっ差し込んでてこの原理で外します。取れた。いいサイズいいサイズ。手気をつけてね。おうナイスキャッチ。いいね、いいサイズがいっぱいあるよ。すごっ。松葉貝のマンションみたいです。これはそんな大きなサイズじゃないので置いときましょう。磯ガニがいますね。これもね潰して味噌汁なんかにできるんですけど、まあ味はぼちぼちですね。皆さんこれが松葉貝の顔です。真ん中に見えているのが口で、その両サイドにあるのが触覚です。この口、歯舌といってザラザラしてるんですけど、この口で岩場に張り付いた藻類を削り取って食べています。なんて可愛いんだ。めちゃくちゃたくさんの紫車ナマコがいました。これほとんどあれですね。そしてひっくり返した石の裏に特大松葉貝がありました。剥がす。いいサイズいいサイズ。こういう岩場を歩くときは皆さんね足元滑らないように気をつけてください。こういう海藻が生えてて濡れてるところはめちゃくちゃ滑るんで、こういう上は歩かないとかサンダルなどじゃなくてね、滑りにくい靴で来るようにしてください。あ、これ精進ガニかな。あ、精進ガニですね。これもね味噌汁にするとめちゃくちゃ美味しいカニなんですけど、もっとね手のひらサイズまで大きくなるカニです。落としちゃった。どうかした？おお、潮吹いてる潮吹いてる。宝貝がありました。土に埋めて中の身の部分を全部腐らせてしまえば可愛い貝殻になります。おお、いたいたいた。はい、ゲット。よいしょ。ひっくり返した石を海藻類が上に来るように戻しましょう。フジツボに寄生された松葉貝。あ、見てこれ、成長不良が起きてます。フジツボに寄生されたことによってうまく成長できてないんですね。置いとくよ。いっぱい取ったね。たくさん取ってきてくれました。ぼちぼちいいかもしれんな。さあぼちぼち帰るか。もう帰るの？めちゃくちゃ美味しそうな松葉貝とべっこう傘が取れました。早速これを持ち帰ってめちゃくちゃ美味しい料理を作っていきたいと思います。ということで帰宅。そろそろ帰るよって言ってるんですけど、いつものごとくもうちょっとと遊んでいます。時々有給を取って妻と遊びに来るんですけど、本当にいい息抜きになっているみたいです。たまには有給いいですね。今回この松葉貝たちを串刺しにして燻製にしていきます。ということで調理していく。まずは松葉貝についた汚れをしっかり落としていきましょう。ついでにね軽くぬめりも取れていきます。綺麗に洗ってツルピカになりました。ファイア。お湯が沸いたので松葉貝を入れていきます。まず軽く茹でることで貝から身を外していきます。もうねちょっとつけるだけでポロポロ外れるんですけど、ここで一旦貝の身に火を入れます。もうこんな感じで身が外れました。あ、これべっこう傘です。貝の内側がべっこう色になっています。べっこう傘の特徴です。身が外れたんで貝殻は出しちゃいましょう。この貝殻は砕いて畑に撒いています。畑のカルシウムの元になっています。一煮立ちしたのでお湯から上げていきます。
茹で上がりました。この時点で美味しそうですよね。磯のいい香り、うまそう。続いて肝を外していきます。松葉貝の肝も実際めちゃくちゃ美味しいんですけど、ふんだしが中途半端だとね、かなりジャリジャリしてしまうので、ふんだしができていない場合は肝を外してしまった方がいいです。ビロビロビローンと伸びてるこれ、実は食道や腸管じゃなくて松葉貝の葉なんです。歯舌と呼ばれるもので摩耗するに従って後ろから押し出されて新しいものに交換されていきます。ちなみにこの肝の部分いただきます。本当にうまい。濃厚でめちゃくちゃ美味しいです。ふんわりといい磯の香りがするので美味しいです。舌にまとわりつくような甘みもあって、ちゃんと肝の美味しさがあります。ただやっぱね、砂噛んでてジャリジャリしますね。肝が全て外せました。そしたらね、燻製にするために竹串に刺していきます。串刺しができました。早速燻製をしていくんですけど、今回はね、燻製機がなくてもできる燻製をしていきます。ということでまずはね、穴を掘っていきます。一つ穴が掘り終わりました。そしたらね、もう一個こっち側に穴を掘ります。今回ね、2つ穴を掘ることがポイントです。2つ穴を掘り終わりました。そうしたらこの2つの穴を下の方でつなげます。これね、使ってみると分かるんですけど、ロケットストーブのようによく燃えます。はい、貫通しました。そしたら穴の中の土を取り除いて、この縁の土が中に落ちると火が消える原因になるので、周りの土もよくさらっておきます。燻製用の焚き火穴が完成しました。焚き火をしていきましょう。ファイヤー。めちゃくちゃよく燃えてます。手前にある穴から空気を巻き込んで、焚き火に酸素がよく供給されるので燃焼効率がいいです。しかもね、この土壁が温まってくると煙突の役割を果たしてくるので、まるでね、ロケットストーブのようにボーっと上昇気流が発生して、さらにね、吸気を促すので燃焼効率が本当にいいです。まだね、この状態では燻製できないので、火が落ち着くのを待ちましょう。いい感じの置き火になりました。手をかざすとね、5秒は手をかざしてられないぐらいの温度になりました。何度ぐらいになっているのか測ってみます。90度から100度ぐらい、いい温度です。そしたらこの松葉貝をここにセットしていきましょう。うわ、最高。まだこの段階では松葉貝に水分が多いのでチップは入れません。この状態でチップを入れるとね、表面の水分に煙が溶け込んで食材が酸っぱくなってしまうので、最初はね、具材の水分を軽く飛ばしていきます。じっくり熱を加えながら水分を飛ばすことでお肉も柔らかくなるし、水分が飛ぶことによって旨味がギュッと凝縮していきます。いい感じに水分が飛びました。もうこの時点でめちゃくちゃうまそうですね。ここから香り付けをしていきたいと思います。今回燻製に使っていくのは荒かしのどんぐりです。よく燻製に使われるのは桜や多くのチップとかなんですけど、竹とかどんぐりでも燻製はできます。それではどんぐりを入れていきましょう。たっぷり贅沢に入れていきます。早速煙が上がってきましたね。どんぐりが爆発してる。どんぐりの煙の香ばしい匂いがしています。そしたらね、この煙がもったいないので蓋をしていきます。煙を有効活用しましょう。よいしょ。これで中に煙が充満して松葉貝がいぶされていきます。いい感じに煙が上がっていぶされています。こうやって燻製することによって旨味の凝縮や香りがつくだけじゃなくて、この煙に含まれるアルデヒドや酢酸などの有機酸やフェノール類によってコーティングされて殺菌されます。つまり燻製は保存食としても優秀なんです。さあ行くぞ。そろそろいいでしょう。うまそう。いい感じにいぶされています。完成。大地の恵みに感謝していただきます。いただきます。うまっ。何これ、ただの石焼きに比べて旨味の濃度が段違いです。めちゃくちゃうまい。噛むたびに旨味が溢れてくるから口の中がずっと幸せです。それとね、どんぐりの燻製の香りと松葉貝の磯の香りが絶妙ですね。めっちゃいい。まさに相乗効果。どんぐりありあり。これね、一つ食べるのにすごい時間かけて食べたいぐらい、本当にね、いつまでも口の中に旨味が広がります。いただきます。うめえ。いただきます。めっちゃ濃厚。すごいさ、燻製のいい香り。これ居酒屋にあったら絶対リピートする。これただ焼いたやつよりもうまい。本当に濃厚です。噛めば噛むほど甘みが出てきてさ。うん私も飲んでいい？昼間なのでノンアルで。うまい。ほんと一かけでも口に入れて噛めば口の中に旨味が広がります。旨味の爆弾です。じっくり熱を加えたことによって歯切れがすごくいいです。めちゃくちゃうまい。飲み込みたくないぐらいね、美味しいの。ずっと口の中に入れておきたい。遅れましたがお疲れ様でした。お疲れ様でした。楽しい最終でした。
いや美味しい。ミネラル豊富だから元気になるね。これね、また夜ゆっくり晩酌しながら食べたいと思います。ということで、松葉貝のどんぐり燻製だったんですけど、めちゃくちゃ美味しかったです。ぜひ皆さんもね、チャレンジする機会があったらやってみてください。今回の動画が面白かったという方は、ぜひ高評価ボタンを押して共有ボタンから友達に拡散してください。また面白い動画を出すので、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。バイバイ。